テントウムシパーク、バドミントン対決、阪神マシン対決、あともう一個はちょっとその紹介で、あの、まあ、パーツゲームは後で続いて本人たちで見てもらおうので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。皆さんこんばんは。こんばんは。今回はスポッチャーの鈴木、スポッチャーの金田君が3連敗しましたからね。せ1回も金田君勝ててないんで、太田がちょっと勝ち続けて、なんか太田のファンがいっぱい出てきてる、まあ、逆にでも金田君頑張れっていう声も結構多いやんか、ちょっとあれに支えられてるな。めっちゃ支えられてる、めっちゃ嬉しいもん。だいつも田中君支えてもらってるってかなり言ってるんで、これからも田中君支えてあげてほしいのと、太田も太田で、まあ、これからも負けていくことがありえると思うんで、支えてってください。ちょっとお願いします。お願いします。太田が今からテントウムシパークでバドミントン対決と、パンチングマシンの対決、あともう一個はちょっとその勝敗で、あの決めてもらって、もう例えば2連敗とかしたら、もうその時点で終わり、とりあえずパンチングマシンとバドミントンの対決ということで、いきたいと思います。また罰ゲームは後で随時本人たちで決めてもらうので、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。それでは早速今度1回目の、パンチングマシン対決を、いかしております。これはでも体格的に絶対に頼るのが得というか有利やから、高い負けたら次のバドミントンは俺一緒に太田有利だと思うんで、ここはちょっと勝ってもらえしんどい。早速ちょっといきたいと思います。お願いします。お願いします。ヤンキーではないんですけど、格闘技は好きでめっちゃ見てるんで、内方さん行ったらまあまあ寝ると思います。全然慣れてるから。148、まあまあいい、まあまあ思ってるよりは、思ってるより何思ってたよ。おお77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 7
あれなんか弱そうやな。あ、超えた。一発目から超えた。うれしい、うれしい。よそがい。よそがい、よそがい。長くなった、長くなった。話が、話が。一発でまぐれじゃん、あれ。いやいや、まぐれじゃん。なんとか無事にね勝ちましたね。ギリギリやけど、はい、勝負早かったけどな、はい、まあまあなんとか1戦目は勝ちましたね、まあ、もう一発最後の打ててたら、はい、勝利勝ったかもしれないけど、まあ、あれは無理の1戦通りやな。無理じゃん。177と179なんで2点差のビサやけど、うん、早くの勝利、はい、次のバドミントンのドライバー勝ったら勝ち、もしオーダー勝ったら1対1で何か違う種目をしてるんで、頑張ってください。お願いします。一般人マシンに引き続いて、はい、次の競技、まあ、みんな僕もちなみに汗だくなんですけど、はい、今からしてバドミントン対決、はい、ワンポイント1点で15ポイント出た方が、はい、勝ち。あ、OK です。ワンセットだけでいい。ワンセットだけで。ワンセットだけでいい。終わりました。 OK、はい、一本勝負いきましょう。お願いします。
まあ、4対3です。7対4。10対6、太田10、谷川君6です。11対6、谷川君、えぐい罰ゲーム、誰が耳出してるか。あと13対8、太田あと2点。14対8、谷川君あと1点ですよ。谷川君集中しましょう、集中。15対8ですか。調子良かったんですけどね。それでは最終種目、今1勝1敗パンチングマシンで谷川君が勝って、バドミントンで太田が勝って、最終種目なんかわけのわからないこの車のゲーム、見たこともないようなわけのわからないゲームなんですけどこのゲームを勝負タイマンでも1回きりで勝負して、まあ、どっちが上手い下手とかあんまり出ないと思うけど、まあ、運もあると思う、はい、これで負けた方が罰ゲームを受ける。これもうほんまに1回限りやる、ほんまに後悔ないようにやると歌詞が面白いこと出たんですけど、太田は全ての罰ゲームを受けてもいいっていう覚悟で試合に臨んでると。谷川君は罰ゲームにビビって勝負してるから、谷川君の方が技術があっても負けるんですよ。追い込まれてるわけですよ、やる前から。でも今回は違う、今回は違うって。違う、まあまあ見といてください。ちょっとさすがに今回は谷川君勝つと思うんで見てあげてくださいね。言い訳なしです。それではラスト行きましょう、ラスト。これどっちかっすかな。太田先に。太田スタートダッシュいいね。太田スタートダッシュ成功しました。谷川君、今谷川君の方が技術はあると。だから谷川君それは来てない。谷川君それは来てない。4周勝負ですね、これは。なかなかすると差は縮まれへんよ、なんか全然差が縮まりません。谷川君、車のせいにしてたんやけど、全然差は縮まってない。うまいな。太田でも結構うまい。
ほんとは車で行くほんとうまいの。いやいや、めっちゃ事故りまくってます。あ、事故りまくってね。今までいろんな人にします。4台車が詰まった。嘘やん。全然差が縮まれへんという。二人とも真剣ですね。真剣ね。負けられへんすよ、今日は。誰か、また話されてる。誰か、結構楽しそうにしてたのに、また話されてるやん、誰か。なんでやろ、おらん。ちゃやくん、今めっちゃ喜んでたのに。あとラスト1周。え、ラスト1周。ちゃやくん、これほんまのことは知らんね、俺。なあ、絶対無理やって。それ、ちょっと待って、絶対無理じゃん。ちゃやくん、いけるよ、全然いけるから。え、もうこれ1周始まってるの。もう余裕で始まってるって。パニックにすぎやって。ちゃやくん、ちゃやくん何してるの。まだ諦めてないやんな。ちょっと待って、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 思った、思った、うわ、ちょっと待って、タダ君、タダ君、ちょっと待って、タダ君、また負けた。もう俺も負けやね。ちょっと変わって、なんかあるんちゃうか。ちょっと変わって、もう一回出して。タダ君、ちょっとケチつけ出しました。もう一回。見ての通り、タダ君の敗退。敗退。あのね、谷川君って多分俺思うに、もうなんていうかな、負の連鎖というか、谷川君が旅行行こうとしたその場所で、なんか50年に一度台風が起きたり、なんか谷川君が投資したら、見たことないぐらいの歴史上初めての暴落みたいな。前回のポケバイも、谷川君が乗ったポケバイに関しては、見たことないぐらい遅かった。めちゃくちゃ遅かったですね。遅かったな。あの、どっちの谷川君は、おこれ遅いけど、もう勝負始まってるから。どうしようもないし、もうその乗りかかった船やから行ってくれという話だったんですけど、今回もう今勝負して終わったのに、タナヤコちょっとお前車帰ろうと。だって帰ったらタナヤコ勝つわけですよね。でもあれは本番じゃないから。タナヤコの罰ゲームは白目。まあ結果何しても勝たれへんってことですわ。箸にも棒にもかからん役立たずですわ。箸にも棒にもかからん役立たずですわ。まあでも、まあ、どっかで勝てると思うんで、まだ、応援してくれ、応援してくれてる方、応援してください、お願いします。いやでも、ちょっとどうすんの、ちょっと罰ゲームちょっと考えようかいから。そうです、はい。いいかと思います。お疲れ様でした。お疲れ様でした。まあちょっと、なんか薄々こうなるんじゃないかなっていう感じがしてたんですけど。雨で台風、雨の中のがなんかリアルかなと、あえてちょっと屋根がないところでやってるんですけど、どらしゃん。ええー、負けたからもちろん罰ゲーム受けるんですけど、なんで裸なんかっていうのをちょっと、今日買っちゃったんで、今日も考えたんですけど、やっぱりもうある程度今までの動画で結構きつい罰ゲーム受けてもらってるんで、今回もそれなりのもん受けてもらおう思って今裸になってもらってるんですけど、ちょっと後輩に申し訳ないんですけど、もうウィンター3連発背中でバチコン行ったのかな思って。はい、でも確かにいろんな罰ゲームこうみんなで考えてんねんけど、バッティングセンターのケツ受けた、その前もデスソース行った、ほんなら今回何すんねんと。かといって次の動画に持ち越してなんかこう動画で引っ張るのも嫌やし、はい、それだったらとりあえず今日で完結できる。でも寒い。いや、ちょっともう寒い、寒いやな。気合い喋れよ。ちょっとほんなら谷川君が向こう向きになってもらって、太田、ほんならこっちの方から思いっきり。わかりました。お前、手加減なしやで。はい、もう勝負やから。はい、行こう。行きます。もっと近づいて、近づいて。僕は見えへんわ。オッケー。一発目。なんか、負けたから、3連発やで。ちょっと、トーク行きすぎや、また。やんね。2発目。行きます。プロレスや。プロレスや。太田、もうボンってすぎや、もっと手のひらを重き当てたわ。手の肩、お前ゴール殴ってんの。手の肩すごい。最後行きます。はい、今の、誰かムカついてる、ムカついてる、誰か閉めて、誰か閉めて、ちょっと腹立つわ。誰か誰も、誰か、うわぁ、これいく、誰か、ちょっと下がらせて、誰か大丈夫かな、うわぁ、ちょっと待って。
思いっきり取るかな。おー怒った本気で顔面いったろ。おー顔面ビンタ、うん、怒ってる。ちょっとこれはここでやるから。後ろ見て、後ろ助走つけて。うわもうリアルに物があるちょうで。あもう熊かなんかにしばかれたんやぐらい。手のひらとかじゃなくてここでやるよ。ついたいわ。まあ見てください。ちょっと種谷くんもう本気でちょっと怒ってます。いや何も喋らんよ。まあでも太田、うん、勝負やからな、うん、勝負やから、うん、なんかちょっと種谷くん勝てるやつなんかないっすか。長くなくて分かりやすくて勝負がはっきりできる。あと罰ゲームもちょっとコメントに入れてくれたら嬉しいです。うん、なんか中途半端な罰ゲームもちょっと嫌やんか。うん確かにです。かといってまあなあ、まあ、俺らも入ってないからまだやれやっちゅう話かもしれないけど。うん、ただよくあのいつもこうやってムカついてるんですけどコメントでかなり支えられてるらしいです。だからちょっと谷さん頑張れ、谷さん頑張れと言ってくれたらこの顔怒った顔もニヤニヤしてきますんで、ほらちょっと笑いだした。ちょっと太田は太田で自分の YouTube やともうかなり言ってしまってるみたいで、僕の YouTube やのに僕から先帰れませんとかちょっと豪語してるみたいで、はい。まあ、ちょっと次何やった？次バンジージャンプかけて、おいちょっと相撲勝負やらせてもらいます。でもさ、例えば今から何かやって次バンジージャンプしますってやったら動画長なるやん。まあな、うん、それはだってもう現地に行って、もう現地行って、うん、でバンジージャンプの下でどっか場所見っけで相撲をやって、うん、3連発をやって、うん、だからやばいじゃん。バンジーはマジでやばいっすよ。ただいくもやばいもんな。俺の方がやばい思うね。ちょっとまあ次の動画ぐらいまでは企画あるかな。まあこの動画が多分出る頃には次の企画までやってるかもしれないですけど、やってるっすか。うん、まあどんどんこんなんやったら手をください。これやばいやろっていうところリアルな動画をちょっと追求していきたいんで、まあ追求してもらうのは2人なんですけど、悪いあの方なんですけどね。えぐいねー、すごいだ、えぐいだよこれ。でも田中君リアルを、まあリアルを発信していきますんで。ちなみにちなみにやる前に本気でお前来いよって言ったらかっこいいのは本気で来いよと、卓球のあれででも思いっきりええぞって言ってましたから。まあ例えばさっきの店にも迷惑かかるしそれ良くないことやめたんですけど、このリアルを追求してくれてる谷中にここは拍手かせて、まあ引き続きちょっとよろしくお願いします。ありがとうございました。